源泉かけ流し温泉佐賀の湯どころ木漏れ日です。こちらは女性の脱衣所になります。女性の脱衣所にはドライヤーが2つ設置されてます。別々のドライヤーがありますので、ぜひお客様の髪に合わせてご利用ください。来てねー。